か遠いな。あ、これか。はい、皆様お待たせしました。遅くなりました。時が過ぎるのってなんでこんなに早いんだろう。余裕を持って迎えたかったんですけど、もう後半ノープランだけど一緒に頑張っていこうね。はい、聞こえているということでよかったです。ありがとうございます。音楽の大きさとかも大丈夫でしょうか。うるさかったりとか聞こえなかったりとかしませんか。そうなの、この猫こたつちゃん、あのプレゼントしていただいて早速設置しました。ぬくぬく今日はここからぬくぬくお送りしたいと思います。ブースの欲しいものリストっていうのがあって、それを自分の欲しいもの防備力的にも使えるなと思って入れといたら即送ってくださいまして、あー、このもなかくんみたいなこたつめっちゃ欲しかったから嬉しいなと思いながらぬくぬくです。はい、というわけでボイスチェック大丈夫そうなので始めていきたいと思います。皆様、この大晦日に秘密基地へようこそ。秘密基地の主にあたる声優の宮蔵です。よろしくお願いいたします。今回は年越しから新年を迎えて3周年、我が秘密基地の3周年をお祝いしましょうということで、みんなでね、今年を振り返るところからやっていこうかなと思っていたんですけども、もうだいぶ43分というね、ギリギリの時間で振り返っている場合かみたいな。それのでもね、年表とかをあった方が見やすいよねとかいう思って作り始めたのが運の月で、もうね、間に合わねえにも程があったよね。でも一応ざっくりと振り返りようと思うんですけど、2023年ですよ。2023年、私は、ドア玉でこんなことを言いました。こちら、ドン。あ、これじゃねえ。これじゃねえの。これ。はい、これ。登録者数1万人。VTuber としての案件ゲット、みんな覚えてる？はい、こちらを掲げさせていただいたと思います。覚えてないっていう方は、動画、去年の、ご挨拶動画、お正月の のご挨拶動画をご覧ください。はい、登録者数1万人、 VTuber としての案件ゲットと2個掲げさせていただきました。覚えてます、覚えてます。偉いぞー。偉いぞー。で、まず、登録者数1万人。こちらはですね、惜しくも届かず、と言ったものの、もののですよ。さっき、9360人まで行ってたのに、9358人になっちゃったんだよね、ってさっき言ってたんですよ、実は。ついさっき、誕生日配信で、60まで行ったのに、50台に戻っちゃったんだよって言ってたら、今見たら、9360になってました。誰か忖度してくれた。ありがとう。優しい。でもね、これで、じわじわと目標が見えてきているということでですね、あ、まこみさん来てくれてありがとう、こんばんは。はい。死者誤入すればいいじゃんに。まあ、そうね。こんばんは、みんな来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。はい。いやー、でもね、これも、ちょっとずつほんと、じわじわと、仲間が増えてる感じでですね、みんなね、配信に来てくれたりとか、告知を手伝ってくれたりとか、新しく来てくれた方を優しく迎えることで、その方が定着してね、安心に来てくださるようになったりとか、そういう風にね、協力してくれたおかげだと思っています。本当にどうもありがとう。はぁ、
まだまだね、諦めておりませんので、マイペースにこれからもニャミリアを増やしていけたらいいなって思っています。そいで、もう一個、あ、どんどん時間がなくなっていくほいで、もう一個、VTuber として何件ゲット。こちらをですね、あ、もう大達成いたしました。おお、すげー。本当、もうあれですよ、パパパーンですよそれはもう本当にみんなのおかげすぎるほどに、みんなのおかげでして、こちらは皆さんが、コラボグッズを買ってくださったりとか、それこそ宣伝を手伝ってくれたりとか、そうしたことでですね、実績ができたことで実現した案件もありますし、みんながね、知らないところで実はなんといくつも、ずうずうしくもお断りのお返事をさせていただくことが実はたくさんありました。これはね、やっぱり時期が被ってしまうなとか、みんなはちょっとこれは興味がないんじゃないかなとか、私がちょっとこれは向いてないなとか、そういういろんな理由あるんですけど、はい、そういった形でね、なんだろう、みんなと一緒に達成できてとっても嬉しかったです。でね、それを振り返ろうと思って、これね、案件年表作ったんよ、作ったんだけどこれを紹介してたら年超えるのよ年越すんよね、これね。本当はもうあと15分ぐらいある予定だったから、一個ずつこれこうだったねみたいな話をしようと思ってたのしようと思ってたんだけど、それを振り返ってると年は超えるっていうね、話ですよ。でも逆に言うと、それだけのことがあったんです。あと今まさに無限フーズ様とコラボしておりますもつ鍋風鶏鍋のコラボ、これがですね、今日まで31日の23時59分まで確か申し込みができるはずでして、これのジョッキの絵がめっちゃ可愛くできてきたので、ぜひともよかったら、まだギリギリ滑り込み49分だから、ギリギリ滑り込み間に合うからもしよかったらぜひとも、ここから滑り込み申し込みをよろしくお願いいたしますこれね、まあ、もちろんね、鶏鍋ね、鶏めっちゃ入ってて美味しかったんよ。それもね、あるんですけど、もちろん、はい、ビールジョッキーの絵がね、修正お願いしてて、めちゃくちゃ可愛くできてきまして、ちょっとこれ今出しますけど、よいしょ、こうやってビールジョッキーに乾杯みやぞーちゃんがプリントされてやってきますんで、もしよければ。可愛くない？めっちゃ可愛いよね自分で言うっていうこれ、はい、この絵柄のグッズ、このね、乾杯してるみやぞーちゃん本体、その絵だけのグッズ自体はまた別に出そうと思ってるんですけど、何も持ってないやつとかも、差分とかもあるんで、この可愛らしい松とかね、お花とかお箸とかのデザインをしてくださったのは、今回コラボ先の方なので、この絵柄でっていうのはね、もう出ないから、もしこのデザインを気に入ってくれた方がいらっしゃったら、ぜひとも滑り込み申し込みをお願いいたします。かわいいよねかわいいでしょう嬉しい。そうなんですよ、ちょっとね、ピンクピンクしてみましたけれども、よかったんじゃないかなと思っています。はい、ついで宣伝しちゃいましたけどもしね、ギリギリ間に合うようでしたらと思って。なんかだいたいこういうのってさ、終わった後に、あ、
気づいてませんでした終わったんですかみたいなこう悲劇が起こったりするからできるだけね、間に合う間にもしよかったらよろしくねって言っておこうかなと思っていやー今年は本当にもつ鍋にご縁がございまして1月鍋する様の PR ももつ鍋でしたし2月のバーチャル物産展様亀八様のもつ鍋を担当させていただきさらにそこから亀八様からご縁をいただきまして5月にやはり亀八様の唐鍋のもつ鍋を食べさせていただきましてあプロトさん都の肉構成ようこそ絵文字ぜひいっぱい使ってくださいあと月1で、ゆるい感じの絵の壁紙が配布されますのでよかったら使ってくださいありがとうございますこんにずみですが今思い出しました今思い出しました思い出してくれてありがとうはいそういった感じでねマジ鍋にご縁がありましたね私でもお鍋好きですし、もつ鍋も、実は昔は食べられなかったんですけど、今は大好物なので、非常にハッピーなご縁でしたね。亀八さんの担当の方がめちゃくちゃ丁寧で素敵で優しい方で。それもなんか嬉しかったんだよね、やっぱり。ねえ、こういうことって、やっぱり人と人とのつながりで、お仕事するでしょ?何でもかんでも。VTuber としてもやっぱり中の人とお仕事をしたりとかするのでそういう意味ではね同じ VTuber をやられている天皇屋のね周屋さんのところのうなぎも2回も食べさせていただいて非常に嬉しゅうございましたこれもね全力でおすすめできる美味しいうなぎなので普通の時にもちょっと晴れの時はいい子だったなって時はね自分ご褒美にぴったりな感じの素敵なうなぎでございますご縁は大切ですねそうそう本当にそうご縁で生きておりますからなみんなともご縁だと思ってるしねありがとうねもうあと5分で今年も終わるのか本当だ23時54分、12月31日、日曜日。今日はちょっといつもより時計を大きめに表示しています。鶏鍋滑り込み購入間に合った。ありがとうございます、3匹目の旦那様さん。ぜひ、ジョキを手に入れて、みやぞうちゃん KP をしてください。そろそろ出ないとお風呂場で年越しちゃう危ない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 風邪ひいちゃうしっかり拭いて上がってね何をしたか思い出せないけどいつも宮蔵を見ていた1年ありがとういろんな PR のお仕事もされてましたね宮子さん宮蔵ちゃんと年越しだイエイイエイ年越しだねあと5分だドキドキしちゃうなんか毎日毎日ね、日付変更戦はやってくるのに、やっぱり、年が変わる時の時間ってなんだか特別な感じがしちゃうよね。うちはもなかくんがうちに来て初めて年越しをするの。2023年から2024年をね、生まれて初めて飛び越えるんだよ。なんだか感激しちゃう。もなかくんはさ、まだ0歳だからさ、すべてのことが初〇〇なんだよね。だから、初年越しそばじゃないけど、初年越し、なんだろう、おやつじゃないけど。もうね、年越しそばを食べてるときに一緒に食べました。ザッキーさん、マイルストーン、ありがとうございます。マイルストーンで合ってるよね大丈夫だよねストーンマイルじゃないよねマイルストーンだよねああもうさっきの今だよみやぞうさんそしてニャミリアの皆様今年もお世話になりました来年もよろしくお願いいたしますとありがとうございます
イリアムで動くミヤゾちゃんをちらっと見れて今年は良かったです。あれよくよく気がつきましたよね。パンゾちゃん動くかどうか見たかっただけだったのに来てくれてびっくりした。イリアム、イリアムで立ち絵が動くかどうかちょっとちらっと見ようと思ったら来てくれたんだよね。ありがとうございます。57分だ。あ、ドキドキする。はぁ、ドキドキ。モナカにゃんにゃジャンプで新年を聞いてほしいですし、モナカちょっと今あれですね、あったかい、ちゃんとあったかいこうホットカーペットの上で寝てますね。ペット用ホットカーペットの上で。モナカはね、あのダブルコートって言ってふかふかのあったかい毛皮だからね、寒さにそんなに弱くないんですけど、でもちゃんとあったかいところで寝ることを覚えてくれて私は嬉しいです。待って、マイルストーンいっぱい来たぞ。しがらきさん、マイルストーンありがとうございます。今年もなんとか生き延びました。来年もまた皆さんと年越しの場でお会いできるのを楽しみにしております。ありがとうございます。あまねの動画屋さん、マイルストーンありがとうございます。今年もお世話になりました。来年も 何卒よろしくお願いします。お願いします。武蔵小牧ちゃん、マイデスさんありがとうございます。今年もお疲れ様でした。来年もよろしくお願いいたします。よろしく。冬さん、皆さんも良いお年を。来年も良い丸い丸いストーンを。マイルストーンだよね、マイルだよね、丸いじゃないよね。丸いじゃないはずだ。おはみよー、間に合った、間に合ってるよ。でも私がなんか マイルストーンになんか翻弄されてる間になんか年越えそうで怖い。3匹目の旦那サムさん、マイルストーンありがとうございます。今年は15年ぶりくらいに成瀬美和さんとネットの海で再会できてよかったです。ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。来年も仲良くしましょう。コーミンさん、いや、マイルストーンでしょ、これ。マイルストーンありがとうございます、500円。今年もお疲れ様でした。来年もよろしくお願いします。ありがとうございます。ちょっと待って、マイルストーン禁止。今、マイルストーン禁止。待って。59円だから、0円になっちゃう。待って、明けましておめでとうって言いたいから、ちょっとストップ、ステイよ。みんなステイだよ。59分だよ、今。あれが0000になる瞬間。みんなに明けましておめでとうって言うんだから。これいつくんだろう。でも、なんかピッピッピッってやつ、見とけばよかった。どこから読んでないかとか、あとで教えて。ちょっと待ってね。レレを楽しみにしているんや。よいしょ。皆様、明けまして、おめでとうございまーす。イエーイ、明けおめじゃー。皆様、今年も秘密基地をよろしくお願いしまーす。にゃぞー、ねこ兄さん、そして、村香くん、秘密基地を何とぞよろしくお願いします。やったー、2024年だー、ウェルカーム。すごい、すごい、コメント欄がいっぱいわーってなっててよくわかんない。みんなありがとう。ゆっくり読んでいこうね。ちょっと待ってね、いろいろあって、どうしていいかわからん。ありがとう、めっちゃなっとる。明けおめやで、みんな、明けおめやで、ことよらやで、愛してるやで。はぁ、面白すぎる。はい、というわけで、ちょっと、動画の方でも、0分から、アップされていると思うので、動画の方のね、あれも見てほしいなと思うんですが。それはそれとして、紙吹雪が舞い続けているこの部屋。音楽をこっちに切り替えよう。ちょっと音が、音楽
が多分お正月っぽくなったと思うんですが、皆様、音の感じどういう感じか教えてください。うるさいですか？小さいですか？大丈夫ですか？教えてください。そしたらちょっとコメント欄遡っていろいろ見ます。大丈夫かな。ご挨拶動画がどうやらアップロードされているようだ。サンキューセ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 ンキュー。はい、 OK ですか。じゃあちょっと遡ってマイルストーンとかの確認をしよう。どこまで読んだっけ。シュワキイロさん読んだ、マネさん読んだ、マスコミちゃん読んだ、フユさん読んだ、旦那様読んだ、コメさんのコメさんの嘘マイルストーン読んだ。ここまでかな。はい、タロスケさん、スーパーマイルって言いそうになっちゃった。マイルストーンありがとうございました。あまり顔出しできませんでしたが、ありがとうございました。来年もよろしくお願いします。はい、今年もよろしくお願いします。チャトさん、マイルストーンありがとうございました。来年も良い年となりますように。ありがとうございます。いい今年にしていきましょう。ミフィさん、マイルストーンありがとうございます。みやぞうたっぷりの一年。来年もみやぞうさん、ニャミリアの皆さんと一緒に健康に過ごしましょう。いいことだ。健康に過ごそうね。かっこいいさん、スーパーチャットありがとうございます。マイルストーンです。嘘ついてる。逆に嘘ついてる。今年は何かとありがとうございました。来年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。スレイさん、マイルストーンありがとうございます。みやぞうさん、ヨミリアムの皆様、今年も疲れ様でした。来年もよろしくお願いしますということで。今年もよろしくお願いします。コウベさん、マイルストーンありがとうございます。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いいたします。キャッチスパータニキありがとうございます。マイルストーンハッピーニューイヤーありがとうございます。そして皆さん、明けましておめでとうございますの弾幕いっぱいありがとうございます。あまりお見かけしたことのない方、すいません、のもさんとか、あにゃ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 しらさんとか、ご挨拶してくださってとっても嬉しいです。ありがとうございます。そしてからに、まるやんさん、2024のスーパーチャット誠にありがとうございます。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いしますとのことで、こちらこそ今年もよろしくお願いします。みんな明けましておめでとう。いっぱい明けをもらってめっちゃ嬉しいな。参加未定さんもありがとうございます。みなかみさんもありがとうございます。ちょっと名前がね、普段お見かけしない方とかを中心にお名前を呼ばせていただいててすいません。ゼロデシベルさんも2024だ。スーパーチャットありがとうございます。明けましておめでとうございます。はい、明けましておめでとうございます。ニケニケさん、マイルストーンありがとうございます。ことやろことやろです。しがらきりろうさん、名刺ギフトそんなにありがとうございます。よかったら受け取ってください。絵文字が使えるようになったりと、あと月に1回ゆるい感じの壁紙を配布しています。よろしくお願いします。そしてですね、むだろうさん、マイルストーンありがとうございます。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。お、工藤新一日記久しぶりじゃないですか。明けましておめでとうございます。原稿が終わらないメイトロボさんはいつまでたっても原稿が終わっていない。大丈夫かな。今年は終わるかな。頑張ってください。はい、そして明けおめ明けめ、いっぱい明けおめありがとうございます。グローバル山の子さん、ありがとうございます。フロストマークツさん、ありがとうございます。アークさん、スーパーチャットありがとうございます。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いします。
はい、そしてコーミンさんからも2024でありがとうございます。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いしますと、こちらこそいつもありがとうございます。コーミンさんといえばさっと現れ、さっと名刺ギフトを配り、さっと消えていく紳士みたいなこれがコーミンの罠すごくかっこいいなといつも思っています。ありがとうございます。コンビさん、あ、にゃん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 だ、お年玉ありがとうございます。もなかくん、お年玉って概念がわかるかなでも初お年玉ちょっとあげてみないとねありがとうございます。ご挨拶動画来てありがとう。はい、これはスーパーチャット、スーパーチャットと見たことのないスーパーチャットだ。ありがとうございます。テンフィートさん、今年の秘密基地のボイにありがとうございます。確かにね守っていかないとね。ありがとうございます。よっともさん、スーパーチャットありがとうございます。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。猫兄さんからもコメントありがとう、見ててくれたのね。飲みすぎないようにね。フロムアットさん、スーパーチャットありがとうございます。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたしますと、ありがとうございます。はぁ、それからりょうわすらぬさん、毎度スターありがとうございます。明けましておめでとうございます。今年も幸せでありますように。素晴らしい、ありがとうございます。みんなで幸せでいこうね。スレインさん、スーパーチャットありがとうございますなるほど、これがマイルストーンなのか。明けましておめでとうございます。皆様にとっていい年になりますように。秘密基地が開設されてもう3年なのか、遠い目ちゃうちゃう、これマイルストーンちゃうのよ。こっちはスーパーチャットなのよ。年を超えてもなお混同されていくありがとうございます。テンヒートさん、初スパですね。初スパだとこれが出るの、この1ってやつ初めてってこと。初めてを捧げていただいたの、ありがとうございます。どうやって祝ったらいいの、ありがとうございます。嬉しい。そうか、初めてもらっちゃった。なんか緊張してしょ、突然緊張しちゃった。ありがとうございますありがとうございます。ヘボキさん、マイルストーンありがとうございます。明けましておめでとうございます。今年も怪しい切り抜き動画を作っていきたいですヘボキさん、いつもすごい独自路線で面白いの作ってくださるんですよねこないだのもめちゃくちゃ好きでした。ありがとうございました。あれを私の、自己紹介の動画としてすごい提出したいくらいの素晴らしい出来の人生ゲームの切り抜きでしたありがとうございましたぜひよろしくお願いします、またはい、というわけで挨拶で10分も使ってしまったんですけれどもあら、ヘボキさんの切り抜き面白かったって、ほら旦那様がおっしゃってるよはい、じゃあ、じゃあまず特報からやっていこうかな。あ、みやこさんありがとうございます。スーパーチャット、これもあれか、1がこの1が初めてのスーパーチャットしてくれた人の1なんだ。わあ、ありがとうございます。全部をスクショして撮っておきたいぐらいだわ。これからも楽しみにしてますといただきました。ありがとうございます。すごい嬉しい。そうなんだ。このマークの方は、人生初スパチャ。ありがとうございます。嬉しい。あ、で、特報です。特報。特報があるんですよ。特報があるんですよ。この言い方ね。ちょっと流しますよ。よいしょっと。
これスーパーバコンだったらどうしよう。一応チェックはしてあるんだけど。では特報です。私もたくさんの中から私だけの輝きを見てもらえるような、そんな存在になれるように頑張らないと。ということで、なんとすでにみやぞとねんね2が発売しておりまーす。しとった。実はもう変えた。はい、みやぞとねんねトラックリストこういった感じになっております。一緒に夏の暑い中、田舎に遊びに行ったという設定で始まります。川で遊んだり、お昼寝をする際にみやぞがまた、まこべさんに無茶を言って可変させた、すべて幸せになる昔話を読ませていただいたり、一緒に花火を見たり、あと夏っぽいことをですねやりました。おまけトラックで夏らしいことをやりました。はい、お早速ナオンシールでみやぞとねんね2買ってきました。ありがとう、ありがとう。後でメイン PC で買います。ありがとうございます。買いましたにゃ、ありがとうございます。みんなが一斉に買ってくれたらランキング上位も狙えるから、ぜひ買ってねというまこべさんの切実な願い。それでですね、販売場所自体は、DL サイト様とアニメイト様とドワンゴ様、こちらは1月4日よりだそうです。で、あとまこべさんのブースでドム版が買えます。ちょっとおまけがつきます。 DL サイトさんではもうすでに販売が始まっていて、アニメイトさんまでは、今日中に販売が発売されるだって販売が開始されるそうです。ですので、皆様ご都合のよろしいサイトでぜひともみやぞとねんね2をお買い上げいただけたら嬉しいなと思います。はい、何気なくのんびりする
最高の夏休みということで、これはね、今すっごい寒いじゃないですか。なのになんで夏やねんと思った方もいらっしゃるかと思うんですけど、最近の夏ってもう夏っていうか猛暑っていうか酷暑っていうか熱みたいな燃えとるみたいな感じで、夏に夏の作品聞くともうええわってなるのではみたいな気持ちもあるのと、まあ宮蔵が極端に暑さに弱いので真子さんが大丈夫だよいつでもいいよとおもんぱかってくれた結果、じゃあ3周年記念作品ということでドカンと出そうやみたいな感じで出させていただいたのがこちら、宮蔵とねね2になります。2なんですけど1の方を知らなくてもまるっきり関係のないお話なので、宮蔵とねねするんだなっていうののつながりしかありません。キラさんがすごく可愛い浴衣の宮沢を描いてくれました。とっても可愛いです。なんて可愛いんだ。この宮蔵と一緒に秘書できると思うとワクワクしちまうぜ。ちなみに私がすごい川が好きなんですよね。川が流れる音とか、あと滝とかがすごい好きなので、川の音とかを入れていただいたり、これね、全部じゃないそうなんですけど、まこびさんが川の音とか、セミのミーンっていう音とかをわざわざ録音しに行ってくださっていて、生音で入ってるところとかがあるので、ちょっとそういう環境音みたいなところにもこだわらせてもらいました。あと、そうですね。麦茶を麦茶を注ぐシーンがあるんですよ。やっぱ夏って言ったら麦茶じゃないですか。私がリアルに注いでます。バイノーラルマイクの前でリアルにちょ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 で注がせていただきました。メガネスキーさん、スーパーチャットありがとうございます。明けましておめでとう。今年もよろしく。宮蔵の川流れ流れてはいない。川に流れてはいない。いないけどな。なので、もしその冬場に夏の作品を聞くのはちょっとなって思った方も、夏になったらもう一回そしたら聞いてみてください。とっても素敵だと思います。これ今回は、読み聞かせを3本やらせていただいているんですけれども、これはトラックリストの方が分かりやすいですな。はい、竹取物語と浦島太郎と雪女なんですよね。これ最初は夏をテーマにした、前回とちょっと雰囲気変えて日本の昔話にしたらいいかねみたいな話をしていて、もくべさんと一緒に、ただちょっと日本の昔話って意外と少なくてですね、あと元々の終わり方がちょっとっていうのをどうしよっかってなった真子部さんが、なんか試しにチャット GPT って流行ったじゃないですか、抱えてくれるやつ、賢い AI さんにね、夏を舞台にした日本の昔話を教えてくださいって言ったんだって。そしたら花咲かじいさんって出てきたらしくて ってなったっていう。しかもね、その内容を具体的に教えてくださいって言ったらひまわりを咲かせる聞いたことのない花咲かじいさんの話を語り出したって言ってて、それはそれでもしかして面白いんじゃないって言ってひまわりを咲かせるおじさんつったらなんかゴッホなのよって言って、私もよくわかんないこと言ってたんですけど、そうそう、そういうね裏話があったんですよ。はい、全然ね
結構シナリオはねものすごいいい感じに作っていただいていて、私もとても好きな作品なので、ぜひともちょっとたくさんのみんなに聞いてもらえたらなと思っています。川がねさっき好きだって宮蔵言ったと思うんですけど、川行ったら時にどんな反応すんのみたいな話になって、川おー川だーとか、おー冷たい、にゃー終わりにゃー、いいね、いい、いい冷たさだねみたいなようわからんことを言って、なんかひとしきりやった中からまこびさんが可愛いなって思ったところを多分つまんでセリフにしてくれてます割とねそのまんまの感じでやらせていただきましたはい、個人的にはね今回お話結構ねスペクタクルでね面白い、あのねどれにもねちょっと推しポイントがあって、竹取物語はジャンプっぽい浦島太郎はナロっぽい雪女はなんだろう、悪役令嬢物っぽいかな、なんだろう。ハッピーニューイヤーミヤゾー&エブリワン、 Hope you all will have a wonderful year。 ありがとうございます。 GGPIG512さん、 Thank you、 たくさん Thank you。 むちゃスクラシアスしか出てこない、ちょっと待ってくれI'm happy Thank you。 お久しぶりです。皆さん明けましておめでとうございます。明けましておめでとう宮里ねね3は花坂じいさんかなでも花坂じいさんっておじいちゃん自体はさ、あの主人公は救われてるからね、最初からね。救わなきゃいけないの隣の悪いおじいちゃんだからなかなか難しい気がする実は悪いおじいちゃんではなかったみたいな、欲望丸出しのおじいちゃんではなかったみたいな。それ気になるでしょ、ジャンプ系とかのロケそう、相変わらず私のいいから全ての人をいい人だということにして何とかしてくれというめちゃくちゃな無茶ぶりにまこび先生が頭をうんうん言わせて一生懸命考えてくださった結果の面白いストーリーなので、ぜひともそこだけでもそこだけでも聞いてほしいですね宮蔵とあの川デートとかもしていただけるんですけど、そんなことよりもこの話を聞いてくれみたいな笑)あとおまけもね、本当にスタジオさんに扇風機持ち込んで、みんな子供の頃絶対やったことあると思うんですけど、扇風機に向かってわーりーわーりーわーっていうのやるじゃないですか。あれリアルにやっててリアルに撮れてるってね、これめちゃくちゃ面白いからぜひともこれはね聞いていただけたら面白いと思います。あ、これバイトラルマークでマイクで声優が我々はってやってんの聞けるんやみたいな面白い、面白いですよはい、あーっていうのを全然ね自分で加工せずにちゃんと、はい、やってもちゃんとそういう音になりました。びっくりしました。あのね普通にお仕事の収録でやっぱそういうシーンがあって、自分でね声帯震わせて、わーれわーれは宇宙人だみたいなねっていうのをあの自分で自加工してやったことはあったんだけど、実際にあの目の前に扇風機当てながらやったの初めてで、めちゃくちゃ顔乾燥しました
カピカピになったわ。そう、そういうね、みやぞんの見えない苦労が収録されているんで楽しみに楽しみにしててください。早速買ってくださってる方がありがとうございます。なんとありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。そうですね、本当にマジで今回のやつは雰囲気としてはもう、ね、めちゃくちゃ私好きなやつなので、ぜひぜひ。これね、裏話ね、めっちゃくちゃあるんですよ。なんだったら私動画を収録してるとこを動画を撮らせていただいてるんで、まあ、高解像度 3D が大丈夫で、あ、私の顔が映るようには撮ってないんですけど、方はちょっとそれの公開をね、楽しみにしててもらえたらなって思っています。はい、そうなんですよ。なのでちょっと宮里ね、買っておくと、それを見るとめっちゃ楽しいかもしれないし、逆にその裏動画みたいなのを見て、裏動画っていうとなんかエッチなやつみたいだな、違うんだよ、1ミリもエッチじゃないんだよ。はい、なんかそれをこう見た後で、このシーンここかみたいなのも面白いと思うんですけど、はい。裏話みたいな意味で裏動画って言ったんですけど、完全になんかスケベなやつみたいになっちゃった。全年齢ですし、健全です。服も着てます。しかも長袖の服着てます。舞台裏動画ですね。あ、そうそう、それそれ、まこびさん、さすがライターさん。はい。というわけで、あ、そうなんですよ。猫姉さんから、お前3周年って言ってねえぞっていう LINE 来たんで、言うんですけど、秘密基地3周年でーす。やったー。はい。なので、3周年記念作品ってこれ、目打ってたわけですよ。はい。もう一回見る？特報動画。もう一回見る？ほらちゃんと特報動画って書いてあったでしょ。3周年なんですよ。はい、3周年の記念作品として、私とあなたは秘書に行ったんです。バーチャル夏休みを過ごしに。おめでとうございます。いっぱいいただいてる。ありがとうございます。そうなんです。3周年なんです。一応3周年にかこつけて、3つの重大発表を用意しましたとか言おうと思ってたんですけど、こっから先全く台本を書く時間がなかったため、はちゃめちゃになりましたね。これの PR 動画の、クソコンテも、もうぜひ、みんなに見てもらいたいなって思ってるんで。すごい、私、忙しくて、全部、まこべさんに丸投げしたんですけど、ドア玉のちょっとのとこしか作ってないんですけど。それがね、あまりにひどいから、これも後で見てもらおうと思います、みんなに。綺麗だね、お花火ね。私もたくさんの中から私だけの輝きを見てもらえるような、そんな存在になれるように頑張らないと。泣ける。ということでね、3周年記念
特別作品なんです実ははい、何卒よろしくお願いいたします。みやちゃんの声はやっぱりいいの。あー、ありがとう、嬉しい、いい、すごくいい、ありがとうございます。おめでとうございますの、みんなも本当にありがとう。この後ゆっくり聞きながらねんねんします。嬉しい、春野さん眠りにお供させていただきますわね。はい、そしてですね、さっきから微妙に濁し狂ってるんであれなんですけど、これどうやっていこうかな、ちょっと待ってね、ちょっとどうやって見せるかというのを、ノープランできてしまったため、宮蔵氏はこれをこうして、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 こうするしかないのか。そうだ、まずは概要欄に変えるところを貼ろうと思っていたんでした。ねんねちゃんを変えるところをね、よいしょ、そっちが先だな。誰だっけ、なんかさっき私すごく、あ、わかった、ここにあるの？さっきすごく綺麗に整えてコピペすればいいようにしたやつをですね、どっかにやってしまってですねこれだわ、あったわ、ありましたわ、よいしょ、ちょっと待ってね、今ね概要欄に貼りますね、んね変えるとこ、まず貼ります。動画の編集じゃなくて、動画今流れてんのに編集とかなるのかよ、怖いな、やめてくれよ。流れてる、ちゃんと来るぞ。そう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 、ちょっとキーボードをいじっているからお目目がぐるぐるしたりとかしちゃう、よいしょ、一旦これで宮蔵とねんね通販プ先一覧を概要欄に貼ることができたと多分思います。よろぴく、よろぴくみんでございます。それで2個目の特報がございまして、特報でございます。これはもうこのここからノープランなんでかわいそうなことにハンマイページをちょっとね書いてみようかとしてみようと、もう売ってるからすぐ買いに行って。勝手にゴンベさんが特報してる違う、アニメ2期制作決定じゃない、アニメ1期もやってないアニメを1つもやってないですね、特報2個目がですね、これってウィンドウキャプチャーでいいんだっけ、ウィンドウキャプチャーでこれか、これを出せばいいのかな。はい、これで出せそうなので、出せそうなのでっていうか、まあ出とるわ、出とるんで
お分かりでしょうか、皆様。みやぞー、これまでファンボックス的なものを一切やっていなかったんですが、今話題のクリエイティアさんに作りました。ページを、ページ?なんだ?これなんて言ったらいい?どうですか皆さん、これをここへ行ってみたいと思いませんか、行ってみたいと思いませんか、ふふふ。これはいわゆる一つのファンボックスってやつですな。来ましておめでとうございます。今チャット欄に貼りました。みやぞとねねつ帰ってきました。ありがとうございます。チャット欄にアドレスを貼りました。ついでに概要欄にも貼りましょう。概要欄に貼りましょう。ちょっと待ってください。せっかく概要欄をさっきやってたので、ついでにみやぞのクリエイティアも貼りましょう。ちょっと、みやなるせみやクリエイティア保存。これで概要欄に全部出たんじゃないか。これで飛べるかな。まあいわゆる一つのファンボックスってやつです。サブスクでですね、毎月楽しい更新があります。自分で言うけど楽しい更新があります。みんな大プラン月額500円、税込み。こちらがまあブログが読めます。あと毎月1日にその月のご挨拶ボイスが聞けます。毎月25日に通知音などに使えるかもしれない短いボイスがダウンロードできます。で、構成員プランはブログが読めます。毎月1日の夜にその月のご挨拶ボイスが聞けます。上側にちょっと夜にって書くの忘れちゃった。23時更新です。全部毎月15日の夜に成瀬のどうでもいい秘密ボイスが聞けます。毎月5日と25日に通知音などに使えるかもしれない短いボイスがダウンロードできます。これは個性インプラントを読みます。はい。で、これはもう誰にでも読める記事として書いているものがまず一つ置いてありまして、まあ読んでいきましょう。皆様、クリエイティアでは初めまして。声優とチビキャライラストレーターをやっております、成瀬みやです。これまでについてはウィキやニコニコ大百科を見ていただけると嬉しいです。もう丸投げ。バーチャル活動ではみやぞーと名乗っております。みやぞーの秘密基地という YouTube チャンネルで配信活動をしていますと。クリエイティアのお部屋ではここだけのボイス、ここだけの日記、ここだけの何か、会員の方だけに相談したいことなどで、まあみんなに私のことをもっと知っていただけたらなと思っています。私やっぱりどうしてもあの配信ってなると結構仕事と仕事の合間にやっているものなので、期間がすんごい空いちゃったりとかでみんなと疎遠になってちょっと悲しい寂しい気持ちになったりとかするんですけれども、こちらのクリエイティアでブログとかなんかちょこっとボイスみたいなやつとかで、
交流できたらなみたいな気持ちで解説しました。はい、なんかちょっとこれまでやったことのある方にもちらっと話聞いたりとかもしたんですけど、まあなんかこの長期間継続してる方に何かご褒美としてこうありがとうお礼をこう表明したいとか、そういうのもこれからやっていけるようにしたいなと思っているんですけれども、何分初めてのことなのでちょっとどういう風にやっていっていいかわからないので、とりあえず絶対に更新ができるものを、用意した上で、とにかく1年間がっつりとクリエイティアさんとを使ってみんなと交流していけたらなと思います。寂しいのでコメントとかいっぱいくださいよろしくお願いします。で、もうここだけの話を結構すると思います。情報やデータを外部に流出させないように本当にご注意ください。あのね、例えば抗生インプラン同士のお友達だって分かってる人たちで、あのリアルで会って、宮沢そういえばこういうこと言ってたね、あせやねみたいなのは OK なんですけど、それをネット上でやってしまうとあのバレバレのバレになってしまうのでそういうのをお気をつけいただけたらなと思います。はい、それからダウンロードできるボイスの私的利用、ご自身のスマホや PC で目覚ましやアラームなどに使うなどは、もちろん使っていただいて大丈夫ですので、好きにしてねっていうことです。はい、いやいつになくやる気でしょはい、なお私はかつてアメブロの声優部門で1位を取ったことのある女です。対戦よろしくお願いいたします。これはね、あのブログ書くと思うから楽しみにしててねっていう意味です意訳すると、はい、まあ、みんなのことをこう信頼して、もちろん本当にダメなことは言わないんですけど、ちょっと先出しでちょっとこう匂わせておきたいなみたいなこととかをこうね出していこうと思ってますんで、ぜひともクリエイティアさんの方よろしくお願いします。横浜さん、オスオス、おやファンボですかい。そうですそうです、ファンボ的なあれです。クリエイティアさんというプラナーナさんの健全な方のいわゆるファンボですが始まりました。はい、もう入れまーす、もう入れまーす今入るとマジでただの子さん面できますあと今入るとすでに1月のご挨拶ボイスは聞けるようになっています。今私これが全然ログインしてない状態なので見えてないんですけど、入っていただくと多分見えるようになると思います。加入してきました、ありがとう、ありがとう、そういった感じでございますねいや、レジ更新の追いかあるから絶対あるはずなんだよな、これしか見えてないっていう、誰でも見られる見習いプラン、構成インプラン、すべての投稿、ちょっと今ブラウザを別のやつから入ってるかわかんないんですけど多分なんですけど、ちょっとコウメさん、構成インプラン入ってくださってありがとうございます。どうでした、あれ、あ、今日の23時から23時か、今日の23時に更新されます
違いました。もう1個見れるって言ったけど見れないや。23時更新です。23時更新です。そうです、23時更新です。はい、いつも23時の更新にしました。なぜかというとうちは20時から の配信が多いので、あんま配信には被らない方がいいかななんて思っているので、23時の更新にしました。しましたのでした。そうでしたごめんね、コメンさん確認してくれてありがとうありがとうにゃ、ありがとう。超人気ブロガーじゃんあれね、面白いんですよ、アメブロさん。あのね、5位以上になると、あの案件の DM めっちゃ来ます。やりませんかみたいなのが。スレインさん、名刺ギフトありがとう。よかったら受け取ってみてね。はい、あ、なんかハトとか増えてる、嬉しい、ありがとう。誰かが見てくれた、こういうの、こういうの嬉しいんだよね。あー、だよーですみんなコメントつけてくれて嬉しい。これにいいねとかこうしていくんだね。今ちょっと自分が管理者権限で入ってないから何もできないけど、わー嬉しい、ありがとうございます。嬉しい嬉しい。はい、といった形でですね、私にしては非常に珍しく新しいことを始めてみましたので、これが、3周年にかっこつけた3つのお知らせのうち2つ目でございます。ぜひ今後とも何卒よろしくお願いいたします。はい、そして3つ目なんですけど、3つ目がですね、これ入れてたっけな、これ入れたかもしれないな。3つ目がですね、前々から、まあ、チラチラこれはずっと言ってたことなんですけども、真面目に2023年の、まあ、先ほどこうやって案件一覧出したじゃないですか。こういうのまとめた本を、表紙クソデカ、作ります。表紙クソデカなんでちょっと待ってくださいね。表紙クソデカなんですけど、表紙を書いてあるんでも出ますよという話なんですけど、表紙を書きました、出まーす。まとめ本が出まーす。みんなよろしくねはい、ちょっとよく見てもらうとですね、よいしょ、アルバムと書いてあると思うんですが、はい、2023年のアルバム的同人誌を作りまーすという3つ目のお知らせです。はい、これ12月の31日まで案件をやっていたため当然年内に出るわけなかったんですよねなんで、まあ11月12月と、まあ、コミケがすごい、コミケというか、まあ、同人誌イベントですごい印刷所さんたちもものすごい忙しそうで、まあ2023年中に出すのは無理だったわけですが、ちゃんと表紙も書きましたし、表紙書いたからには出ますんで出ますんで、これを、3周年3つ目の大いなる出来事として発表したいと思います。おう、何冊買えばいいんじゃありがとういろんなね、案件だったりとか、まあもちろんちっちゃいみやぞーちゃんフィギュア作ってくださったでしょう、でここさんが、それのこととかも書きたいなって思ってるし、にちょっとした裏話とかもね書
描けたらいいなーなんて思っています。なので、使ったイラストとかね、あとはまあ多分落書きみたいなやつとかも入れて自分同人誌を出しますので、ぜひとも楽しみにしていてください。あと、お正月の挨拶動画って見てきてくれた人っています？コメント欄の中にみんな、さっき0時に更新された、よいしょ、動画見てきた？てか見るか、ここで見れるか動画。そうだよね、話終わってから見ようかとって人も多いよね。ブラウザを多分これを、よくちょっと。これをウィンドウキャプチャーをすれば多分見れると思うんだが、ちょっと待っててね。割とね、お前それマジ大丈夫かみたいなことを言ってたりするからね。なんか始まったぞ。どうすればいいんだ？あ、あったあったあった。よいしょ。あ、止まってくれ。あれなんだよね。自分のアカウントで入ってなくて、別のブラウザーにから見てるから。よいしょ。ウィンドウキャプチャーで。こうして、こうするのみたいにしないとダメな。こうして、こうするのみたいな。こうすると、見れるか？よいしょ。ニュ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 っと。これで音も入るかな？よっ。デスクトップだから音入るんじゃない？ちょっと途中からなっちゃったけど。音出てない。デスクトップから出てんのに出てない。音が出てないな。デスクトップがピクリともしとらん。これなんでだ。みんなのも出てないんだよな。ちょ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 。ま、いっか。じゃあちょっと音出して。ま、書き初めしてましてですね。コメンタリーで見る。はい、登録者数1万人。今年も目指すぜよ。はい。まだまだ狙っていきますからね。これ後でちょっとまあちゃんと見てもらうとしてですね。この後この後ね、この後ちょっとね大きいこと言っているから、はい、みんなも待望のこれをこれをライブ 2D の新モデルを、なんかあれだったらもう毎配信聞いてくる人がいるという、
ライフズ自身モデルをですね狙っておる、おるわけでおしゅちょっと 見てほしいところは見てもらえたのでということでですね、まあはい、野望として新モデルはね、ちょっと今年は狙っていきたいなと思っています。だいぶね、全然私自分に、今の自分に全く不満はないんですけど少しだけね、服をちょっとだけ変えたりとか、まあ、髪型をねもうちょっと増やせたらいいかなぐらいの気持ちで、はい。あとはちょっとね、やっぱり最近描いてるイラストとダイブ 2D とのちょっと作画の乱れがあるので結構ね、最近今風の塗りに寄せようかなとか、いろいろこう試行錯誤しながら絵を描いているせいでちょっとライブ 2D の方と整合性がねあんま取れなくなってきてしまっているなというのが、ちょっと自分の中での心配がありましてはい。じゃあ猫姉さんの隣にいたのはもしかしてモナカちゃん？あ、そうですよ、モナカ、モナカ書き下ろして新年モナカちゃんが新年動画に登場しているんで、よかったら見てやってください。動いてますアニメーションでね動いてます。はい、それは、はい。モデルチェンジというほどね、モデルチェンジしないと思うんですけど、ただなんかもうちょっと本当他の皆さんと並んだ時にどうしても見劣りしてしまうので、もうちょっと線を細くしたいなとか、そういうのは前からずっとあったので、その辺をね修正する形で。ただしそういう修正って自分でライブ 2D までやってないと莫大にお金がかかってしまうことだったので、いやなかなかねみたいな気持ちだったんですが、最近まあちょっとやる気があることもありまして、ファンボックスならぬクリエイティアを始めることもありまして、もうちょっとその前向きにいろんなことをねやっていけたらなと思っているわけでございます。まあこのみやぞんもねバージョン2なので、それこそ3周年になりバージョン3にアップするみたいな感じで思っていただけたらいいかなって思います最近のミヤゾーイラストの方がより爽やかで陽キャな印象を受けますいいキャじゃないよ、もう別に陽キャでもないけど陰キャでもなくない、ミヤゾー、このミヤゾーもねえねええあ、見て、全然全然陽キャだよほらほらほら、陽の、陽の木を出してるよ、陽の木をどうよどうよよいしょ、丸いストア送って応援しなきゃ、ゴンベさんスーパーチャットありがとうございます丸いか丸いと、丸いとコラボしなきゃ見てる顔はあまり気にしたことないよ、ありがとうまあそんな感じでね、重大発表、3周年にかこつけた重大発表3つは、ミハゾーとネネ2が始まりましたよっていうことと、クリエイティアが始まりましたよっていうことと、2023年総集編本が出ますよっていうお知らせでした。はい、以上です。1月1日1時1分
01010101っていっぱい書いてあって、左上がなんかちょっとかわいい丸い丸いになってる本当にはい、そういう感じですね。あとはまああの一応ね、今使っている、キービジュアル、キービジュアルの方もまた新キービジュアルの方もね用意を始めてはいますので、またそちらもねお披露目できたらなというのと、2月の誕生日にこいつはスペシャルな発表がある、私が夢だったことを叶えたいと思っているので、ちょっとみんなにも喜んでもらえると思いたいんだが、これは本当に私のわがままで、私の誕生日だからやることなのでちょっとあれなんですが、今すごく頑張って作っているものがあるので新モデルは今年中とか、なんかそういう気の遠い話で言ってください。新モデルの話ではありませんちょっとなんだろうね、誕生日記念グッズみたいなやつをやってるから、一つ、これは一つお願いがあるんですが、ぜひとも予算を取っておいてください本当によろしくお願いします。コミケを終えたばかりの君たちにこんなことを言うのは本当に申し訳ないんだが一生の記念に作ってもらうから今から言っておく今から言っておく前回のウェブポンみたいに無限にお金かかるとかじゃないです、大丈夫です。そういうガチャガチャ案件ではありませんので、そこはご安心くださいはい、大丈夫です。はい、気に入ったらぜひともお迎えしてもらいたいなってものを今一生懸命作ってます。うわうわうわシルフィーさん、赤スパありがとうございます。すごいなんかめちゃめちゃ動揺してマイクをど吹いてしまいました。3周年目も盛りだくさん、作品もイラストも配信も楽しみにしています。ありがとうございます。テリーノさん、おいくら積めばいいんや。さっきから前のめりじゃん。かっこいいな。はあ、面白い。ありがとうございます。たった今予算が減った気がしました。やめてシルフィーさん、やめて、返すからそれで買って これが赤いマイルストーンですかマイルストーン、石だから赤くなったりもするのかもしれないよね焼けるとはい、というわけで秘密基地の3大10大発表と、2月に対する露骨な匂わせでした。まあこういうね、露骨な匂わせをクリエイティアの方でやっていこうと思いますので、今後はね。はい、皆さん秘密にしつつ、ミヤドーと付き合ってやってください。ああ、面白かった。支払いは任せろー、バリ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 。やばい。バリバリ財布の人がいる。ジッパーじゃない。この財布ジッパーじゃないぞ。マジックテープだ。メガネスキーさん、スーパーチャットありがとうございます。こんなにスパチャもらうと次の税金が楽しみですね。どういうことや税金やめてくださいよ。私も正直に言うと、確定申告が終わった次の瞬間から次の確定申告が憂鬱でたまらないんですからすることなんて税理士さんのアポを取って資料を渡すことだけなのに、それなのに確定申告が心からここからもう胃が痛くてしょうがない数字の計算が死ぬほど苦手なのはあ
いたまいた。いやいや、ちゃんとね、払うものは払っておりますよ。もちろん。もちろん。払わなくていいものは払いたくないっていうのは本音ではありますけれども、払わなくてはいけないものは払っておりますので大丈夫でございます。明朗会計でございますのでね。はい。確定申告が終わったら何があると思う？確定申告だ。ひどい。つらすぎる。今年はマンションの更新もあるんだ。みんな助けてくれ。死んでしまう。引き上がっちまうよ。いや、働くよ、働きますとも。働くのは全然嫌じゃないんですよ。働くことさえあれば大丈夫ですよ。頑張っていきましょう。はい、マンションの更新まで。そう、マンションの更新ってなんで2ヶ月分も払わなきゃいけないんだろうね。家賃もさ、死ぬ まあでもね、おかげで高速ネットなので、ここのマンションは比較的みんなとレスポンスが早くやり取りができるので、配信者としてはちょっと嫌でも離れられないというね。あ、こんな、でも早いから離れられないの。この場所から離れられないの。っていうね、感じなんですよね。なかなかね、引っ越し先探すときにさ、高速ネットをさ、基準に引っ越せないじゃん。ね、でも最近そういう人とか多いと思うからさ、不動産屋さんとかもさ、高速ネットを売りにした、こう、なんだろう、営業みたいなのもしてくれてもいいのになって思う。光ネットって書いてあったから、光ネット何ですかって問い合わせしたら、すっごい昔のマンションタイプしか入ってませんって言われて、ん、ここはダメだなって思ったことある。せちがらいですねーって言われて。みんなでスケボー依頼すれば、わー、やった、書きまーす。いっぱい書きまーす。あ、そう、スケブなんですけれども、スケブ、すごく、皆さんの推しを書かせていただいていて、スーパーハッピーなんですけど、私がオフィシャルとして書かせていただいている VTuber さんや、アイドルさんについては、ちょっと、お書きすることができなくて、例えば、星影ラピスちゃんとか、エアリちゃんとか、マタミちゃんとか、なんですけども、いわゆるオフィシャル側としてそのご本人から依頼を受けて絵を描いている場合はちょっとOKできないよというお話でした。はい。あ、お姉ちゃんがイラストを発注したいとおっしゃってましたんで、でもそれは本人から来るので大丈夫です。自家取引なので大丈夫です。開けましたね、おめでとう。宮蔵はどっち？宮蔵に宮蔵を書いてくれと頼むってこと？いや、それは別に書きます。自分なんで。それを全然書きますけど。書きますけど、それはあれですか？サムネに使ってもいいですか？私、ボツになっちゃったんですけど、ボツになっちゃった動画のために描いた絵で、めちゃくちゃすごい出来がいいやつがあるから、これもな、ね、みんなに見てもらえ、クリエイティアの方でみんなに見てみようか、もらおうかなって思ってます、そのうち。めちゃくちゃうまいんだ、これが。あ、でももしかしたら、普通にサムネで使えるかもしんないけど、自分天才かと思ったやつが一個あって。
面白い。ありなんですか？ありですね。別に宮蔵は自分なんで、こういう宮蔵ちゃんを描いてくださいっていうのはドスケベなやつじゃなかったら別に描けますよ。はあ、面白い。はあ。ってな感じでね、今年もちょっと楽しく自由にやっていきたいなと思ってます。はあ、楽しかった。みんなにこれやりたいんだっていうことをね、聞いてもらおうって思って準備をしてきて、まあ、後半1ミリも間に合ってなかったんですけど、間に合ってはいなかったけど、やっぱみんなに聞いてもらって、おーってなってもらえて、一緒にまだどんどん楽しんでもらえるっていうのはすごい嬉しいなって思います。これなんだ、デスクトップ音声が全部切れてんな。それのせいだ、さっき多分。デスクトップ音声ってでも規定なんじゃないのか。ちょいと待っとくれ。これ AC 別にそこじゃないよな、みんなのね。あ、でも入るわ。これは入る？誰かなんかコメント入れてもらってもいいですか？うんことかでいいんで。あ、入りましたね。入りましたね。入りましたね。あ、OBS の設定が勝手に変わっていただけだな、これ。出てますね、音ね。ぽよんぽよんって音、みんなにも聞こえてますよね。聞こえてますよね。大丈夫？ずっとね、デスクトップ音声がエッチじゃなくてなきゃ、これエッチだっけ。立ち上げた瞬間からなんかデスクトップ音声がそっちに奪われてたっぽいな。なるほどな、ありがとうございます、助かりました。それで多分動画の音声とかそっちに届いてなかったっぽいんですよね。聞こえてます、聞こえてます、ありがとう、ありがとうね、ありがとう。あと誰もうんこでもいいよって言ったのに誰も可愛いメッセージばっか送ってくれてありがとう。ノルポがばっかだった。明けてましておめでとうございます、おめでとうございます。ちくわ大名人誰だ。ありがとうございます。みんな年越しそば食べたか？あとは寝るだけか？おせちの用意は万端か？あ、そうだ、直近の配信なんですけれども、3日の20時からって言ったらいいんだけど、20時からって言った気がするな。ちょっと20時からが怪しいのでチェックしよう。20時からだと思うんだが、でした、大丈夫。20時から馬車道はぎみちゃんとお正月コラボということで、なんだか正月っぽい話をしたり正月っぽいものを食べたりします。なので、楽しみにしていてください。はげみちゃんとはね、去年も3日にコラボしてた。運命の3日コラボ。はい、わしゃみちさんです。わしゃみちはげみちゃんとピンクとブルーでキキララコンビで うまいもんの話をしますんで、よろしくお願いします。そんな感じかな、今言えることとしては。4日からお仕事大変だ、早いね、お仕事始めがね。はあ、3日恒例行事になりつつありますね。なんかそういうのいいよね、いいよね。
嬉しいよね。今日から仕事です。元旦出勤。偉い、偉すぎる。会社の新年カーディラいろいろあるな。そういえば今年はこっそりお絵かき配信はしますか。確か一昨年はやりましたよね。こっそりお絵かき配信ってなんだろう。最近はあれです、その次の月のお絵かき配信をしていました。壁紙用のイラストのやっておりましたな。実は今年は今月はまだ間に合ってないから、明日頑張って書くね。いやもう本当あのあれなんよの、もう年末師走だったんや。そうなんよ。無理だけはしないでもろて。せやな、ちょっと休んでしっかり美味しいもの食べて、また元気に配信をしたいと思います。まだまだクリスマス壁紙を楽しむのです。やべえ、早く新しいの配信しないとみんなの年が越せない。ずっとクリスマスになってしまう。命大事に。はい、頑張ります。みんなもね、本当にコミケ行ってきた子たちとかも特にしっかりと免疫力を上げて、体温めて、がっつり健康でいてくださいね。まあ本当毎月我がこの秘密基地の標語といえば健康第一、命大事にではありますので、今年もゆるりと一緒に楽しんでいきましょうね。年越し一緒にしてくれてありがとう。とっても楽しかったよ。もしよかったら、動画を楽しんでいただいたり、クリエイティアを登録していただいたり、ねんねつを買って早速聞いてもらえたらとっても嬉しいです。そうそう、生きて元気であればいずれ何でもできるからね。みんな仲良く楽しくゆるりと今年もやっていきましょう。あ、ほんと。今年もよろしくね。健康で楽しもう。ね、ほんとだね。お互い健康で推し活頑張ろうね。まこみさん、初夢のお供にね、熱を聞いてね。一富士、二鷹、三なすびって言うけど、なんか宇宙人が出てきてしまうかもしれないけど。それはそれでなんか縁起がいいような気もしなくもないですぞ。はい、一宮、二もなか、三猫姉さん、あ、めっちゃゴロい。みやこさん天才じゃないか。素敵だわ。じゃあ本日は
そういった形で1時21分までお付き合いくださってありがとうございます。いやー、いい年にいたしましょう皆さん。ただこれだけは言わせてくれ、今年もニャンミリアのみんなが大好きだ。ふう、何とぞ今年もよろしくお願いします。ゾックさん、スーパーチャットありがとうございます。明けましておめでとうございます。おめでたいお知らせもありがとうございました。元気な一年に。ドラゴンだ、ありがとうございます。ではでは皆さん、次の配信でお会いしましょう。もしかしたら明日書き初めするかもしんない、しないかもしんないわかんないけどとりあえず次の配信でお会いしましょう。ゆっくりねんねしてね、あったかくしてね、また会おうね、絶対だよ。それじゃあねー、またねー。開けました、2024年です。私なぜか2023年の間中、しょっちゅう2024年って書きそう存じてんだって。おおおおお、スレインさん、スーパーチャットありがとうございます。我々も宮沢さんのことが大好きです。ありがとうございます。ラブなんだっけ、あ、そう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 、2024年だって書き存じていたんで、ようやく2024年が来たような気がしております。正しい2024年とゆっくり付き合っていこうと思います。みんなも一緒に2024年を楽しみましょう。